公明党の浜村進でございます。今日は大臣昇進に引き続いて、私質問をさせていただきますので、どうかよろしくお願いいたします。まずですね、先ほど来ございますが、公務員、国家公務員において、優秀な人材を採用していけるかどうか、これは非常に大事なポイントであろうと思っています。で、そうなってきますと、やはり処遇ってどうなんだという話は当然出てくるわけでございますので、まずこのあたりから確認したいんですが、まず新卒の時にですね、どうなっているのか、民間企業と民間企業における初任給とですね、公務員の初任給、これが同水準になっているのか、あるいはどのぐらい差が埋まっているのか、でその上で同水準になっていく必要があるんじゃないかなというようにも考えておったりするわけですが、この辺を確認したいと思います。人事院千葉給与局長。お答え申し上げます。初任給の関係でございますが、公務の行政職俸給表1と民間の事務技術関係職種の初任給を比較いたしますと、近年民間企業における初任給水準が引き上げられていることもございまして、民間が公務を上回る状況が続いてございます。このような状況を踏まえつつ、初任給につきましては、平成26年以降俸給表全体の平均改定率を上回る改定率による改善を行ってきておりまして、本年は1000円の引き上げを行うこととしております。引き続き民間企業における初任給の動向を踏まえながら、必要に応じまして初任給の改定を行ってまいりたいと考えております。浜村君。民間の状況を踏まえて、改定を行っていくということですが、そもそもですね、これ民間と比較していきますと、でそうは言いながら、国家公務員にはいろんな方がおられまして、総合職試験、そして一般職試験、専門職試験と、さまざま、いろんな試験を、受けて、おなりになっておられると。で、その試験それぞれ、の区分の中で、試験で合格された方々、それぞれ職種が違ったりするわけですけども、こうした方々が、例えば民間企業であればこういう内定をもらってました、こういう内定がもらっているので、この内定をもらってたような企業と同等の水準にあるかどうかとかっていう、そこまでの比較っていうのはなかなか難しいのかなと思ったりはするんですが、この何と言いますか、職によってですね、総合職、一般職、専門職、それぞれございますが、そういう職によってですね、給与水準の比較先をより分けたり、そういうことはしておられるのかどうか確認をしたいと思います。千葉局長。お答え申し上げます。国家公務員には総合職試験、一般職試験、専門職試験等から採用を行っておるところでございますが、民間の初任給の比較においてはこれらの試験ごとの比較は行ってございません。浜村君。初任給においてはしていないということで、これちょっと通告もしてないのであれですが、どちらかというと私ちょっと初任給というより一般的な給与についてお伺いしたかったというのがございますけれども、他の質問もあるんでちょっとここは もうまとめますが、そもそもこれを入社というか入省入庁するときとですね、ずっと働き続ける中で年間、生涯獲得賃金ですね、生涯獲得賃金として比較するのか、こうしたところも含めて考えますと、やっぱりこれは入るときだけじゃないと思うんです。で、入った後どうなっていくかという話はさまざま議論しなければいけないんですけども、ここの寄り分けとかしながらですね、比較、民間比較をしていると言いながらも、その民間比較の妥当性というのはしっかりと詰めた議論をこれからやっていただきたいということが私の要望で、ございまして、でその上で、今働いておられる方の中では非常勤職員の皆さんもおられるわけでございます。で、
非常勤職員の方々というのは人事評価の対象外となっているわけでございますので、これ現在どのような基準で、支給水準を決めておられるのか、非常勤職員の給与に関する考え方や今後の見通し方向性についてお伺いいたします。千葉局長。お答え申し上げます。委員顧問参与等以外の非常勤職員の給与につきましては、給与法第22条第2項の規定によりまして、各庁の長は常勤の職員の給与との健康を考慮し、予算の範囲内で給与を支給するとされてございます。これを受けまして人事院といたしましては、平成20年に非常勤職員の給与に関する指針を発出いたしておりまして、本年7月には期末勤勉手当等の支給をに努めるというようなことの改正を行っております。常勤職員の給与との健康をより確保しやすいよう指針を改正しております。この指針において基本となる給与につきましては、類似する職務に従事する常勤職員の俸給月額を基礎といたしまして、職務内容及び職務経験等を考慮して給与を決定することにいたしております。ほか、期末手当及び勤勉手当に相当する給与につきましては、勤務期間、勤務実績等を考慮の上支給するよう努めることとしております。今後とも各省においてこの給与指針、非常勤の給与決定の指針の内容に沿った適切な処遇が図られますよう必要な取り組みを進めてまいりたいと考えてございます。浜村君。今日は午前中から、人事院勧告とか含めてですね、公務員の業績に対しての評価のあり方についても様々ございました。で、同一労働同一賃金が民間で叫ばれている中で、公務員においても非常勤の方々がそのような枠外にあっていいのかというようなご議論もございましたが、私はここは本質的なところで言うと、どのように公務員の方々が働いておられてそれを評価されるのか、これは実は民間でも非常に難しいんです。で、民間でも私がもともといた会社でも評価システムってありましたが、なかなかうまく機能するのは難しいなというのもやはり実感としてあったんですね。そういう意味で言うと、普段の見直しというものが必要であろうと思っています。で、これをぜひとも普段の見直しを今後も引き続きやっていっていただきたいというふうにも思いますし、また先ほどの民間との比較においては、企業の規模によって、比較をされておられたわけですけれども、果たしてその規模が正しいんですかと。で、実は給与水準というのは規模によらないよというような話もあるわけなので、それでいうと規模が正しいんですかねというところをもう少しまた考慮いただければ、これも普段の見直しの一環としてやっていただきたいということをお願いしたいと思います。で、先日の大臣所信でも伺ったわけでございますけれども、公務員の皆様の兼業副業についてお伺いをしたいと思いますが、経産省中期長がですね、兼業副業を通じた創業あるいは新事業創出に関する調査事業研究会というものを、研究会というのを立ち上げていて、そこから提言を出しておられます。今年というか平成29年の3月ですね、公務員がそこでは公務員が率先して兼業副業を解禁するべきという意見もある。で、例えば期限や部門を区切った上で兼業副業を試行的に解禁することにより、公務員の兼業副業のモデルケースとして分析することが可能になるとの意見が出されました。これに対して、大臣がどのようにお考えなのか、ご所見を伺いたいと思います。梶山大臣。先日の所信に対する質疑の時もお話がございました。民間においての働き方改革が進められ、イノベーション推進の観点から、兼業副業を認める方向で検討が進められております。また経済産業省の研究会で創業新事業に関する公務員の兼業副業についてもご指摘のような提言が行われているものと承知をしているところであります。公務部門においても働き方改革を進めていくことが重要でありますが、公務以外の時間を社会貢献にするように、有効に活用していくことも有意義であろうと考えているところであります。
国家公務員については国家公務員法に基づき営利企業非営利団体から報酬を受けて兼職兼業を行う場合に公正な職務の執行の維持、職務専念義務の確保、公務の信用保持の観点から当該団体事業との特別の利害関係がなく、かつ職務の遂行に支障がないと認められるときは許可していたところでありまして、まあ、引き続き公務に支障のない範囲で個別に判断をしてまいりたいと思っております。浜村君。国家公務員法で、規定されておられます103条と104条で大体こうしたところが規定されておられるわけですが、私企業からの乖離というのが103条に謳われているわけでございます。で、一方でこの2項に、前項の規定は人事規則の定めるところにより所轄庁の庁の申し出により人事の承認を得た場合にはこれを適用しないとございます。で、近年でどれぐらい承認してきたのか、まずこの辺を確認したいと思います。人事院森永職員福祉局長。お答えいたします。過去3年間において国家公務員法第103条第2項に基づいて承認されました件数は、平成28年が273件、平成27年が461件、平成26年が272件となってございます。浜村君。この今おっしゃっていただいた273件、461件、272件、もっともっと遡ると実は150件だったり140件だったりすると、これどういった性質事例が多いのか、これも確認したいと思います。森永局長。お答えいたします。承認を得た兼業の主な内容はマンションアパートの経営や駐車場土地の賃貸、太陽光発電の販売となってございます。浜村君。では次に104条に関連して、104条はですね、職員が報酬を得て営利企業以外の事業の団体の役員顧問もしくは評議員の職を兼ね、その他いかなる事業に従事しもしくは事務を行うにも内閣総理大臣及びその職員の所轄庁の庁の許可を要する。これによって認められた兼業は近年どれぐらい承認してきたのか確認をしたいと思います。上田統括官。お答えいたします。平成26年から28年までの過去3年間で、国家公務員法第104条の規定に基づいて内閣総理大臣及びその職員の 所轄庁の庁が兼業を許可した件数は合計で3557件でございます。浜村君。これ内容的にどういったものが多いのかっていうのを聞きたいところですが、3557件あるんで結構いろいろあるんだろうと思いました。でそこは一旦置いといたとして、でその上でちょっとこれもまた103条の3項に103条に戻りますが、3項にはですね、株式所有による経営参加について、規定があります。で、これもですね、内容はさておき、26年から28年、この3カ年で職員1人から報告があったと。で、公務員白書によりますと、職務遂行上適当でないとは認められなかったと書いてあるんです。つまり認められたんですね。で、どういった性質のものなのか、これちょっとお教えいただければと思います。森永局長。お答えいたします。国家公務員法第103条第3項の規定による株式所有による経営参画の報告につきましては、職員が株式会社の発行株式総数の3分の1を超える株式を有する場合で、当該株式会社が当該職員の在職する国の機関と密接な関係にあるときなどに所轄庁の庁を経由して人事にご報告いただくという、そういう仕組みでございます。平成26年、平成27年、平成28年にそれぞれ職員1人にかかる報告について承認した事案がございましたが、
いずれも職員が相続により株式を取得したものでございまして、会社に対する行政上の権限の行使に携わることを職務内容にしていないのか、在職期間と会社との間で契約の締結または履行に関わることを職務内容としていないのか、こういった点を確認した上で承認することとしたものでございます。以上。浜村君。今相続による株式取得であるというお話でございました。つまりこれは、まあ、先ほど大臣におっしゃっていただいたイノベーション推進といったような類のものではなかなかそうは取りにくいなと思われる事案なのかなと。でさらに言うと先ほどの103条の私企業からの隔離ということで ございましたけれども、まあ、その性質、アパートマンション経営あるいは駐車場とかさらには太陽光の売電、まあ、こうしたものがほとんど、まあ、多いですということでございます。まあ、はっきり言えば公務員の皆様が社外で社会貢献の要素も含めて、まあ、貢献されているというような事案とはなかなか認めにくいものかと思うんですね。まあ、この質的な意味で言うとまだまだこの公務員の皆様が公務以外でご活躍されることというのが限定的なのかなというふうに思います。で、まあ、そうした観点からですね、まだまだこれから大臣は前の大臣所信の時の質疑でもですねおっしゃっていただいておられますのが、まあ、個別でしっかりと認めていきますということをおっしゃっておられるんですが、ぜひとも私はこれ推進をしていっていただきたいんです。というのもやはり、まあ、これガイドラインとかを作成しながらですね、いろんな、まあ、なんというか社会に出て貢献されていくことによっていろんな活性化が生まれると思うんです。でもっと言いますとこれが地方に影響を及ぼして地方自治体でもガイドラインを作ってしっかりと地方公務員の皆様も社会貢献も含めて兼業していくというようなことにつながってきますとですね、これは非常に地方創生にも役立っていくと私は思っております。まあ、そうした観点からするとまだまだこの承認事例がオープンイノベーションを加速化するようなものではないというふうに思っておりますが、大臣この観点からですねどのようにお考えでおられるのかご所見をお伺いしたいと思います。梶山大臣。先ほど事務方からお話をさせましたけれども、国家公務員の兼業を許可しているもののうち、今、まあ、大体26年から28年、3年間で、3600件なんですが、そのうちの4割が大学院の教員など、学校関連の兼業なんですね。このような事業を兼業を通じて、当該職員が公務で培った高度な専門的な知識や豊富な経験を、高等教育を通じて社会に積極的に還元をし、また大学院の教員、学生との交流、ネットワークの形成も行われるなど、まあ、創業、新事業の創出に、まあ、資する、遠回しですけれども、資する面もあるとは考えております。まあ、ご指摘のように国家公務員のさまざまな能力を日本の発展のために民間活用するといった視点は極めて、まあ、重要であると思っております。まあ、いろんな形がまた想定もできるんでしょうし、まあ、これから時代の変化とともに、また検討していかなければならないとは思っておりますけれども、まあ、引き続き考えておりますのは副業の取り扱いについては民間の動きも中止をしながら、引き続き公務に支障のない範囲で個別に判断をしてまいりたいと思っております。ちなみにですね、学校がまあ1444、そして研究所が10名、そして、まあ、地方公共団体が492名、といったところでその他が、あとはその他ということになりますけれども、まあ、委員が想定するようなところにはなかなかまだ、手がこう伸びていないという感じはしますけれども、いずれにしてもそういう発想も必要な時代も来ると思っております。浜村君。やはり大事なのは公益に資する公務員のそもそもの大前提を外してはいけない。でその上で、公益的な団体、まあ、NPO さんも含めてそうしたところでは活躍をいただけるんじゃないか、このようなことを考えております。ぜひとも お取り組みをお願いして私の質問を終わります。ありがとうございました。